Yeah. いいか?よし。わ。しかし、ほう。何回も侵入して、マスター、ごめんなさい。間違いない、パレスの扉と同じだ。ねえ、フタバ、いるんでしょ？返事をして。返事があるとは思えないが。アリババ、いるんでしょ？チャットでも構わないから返事をして。心を盗むためには、ここを開けてもらわないといけないの。そうしないと改心できないから、私たちを部屋に入れてちょうだい。心の中のもう一人のあなたが開けてもらえと言っていたわ。あなた本当は開けたいと思っているんじゃないの？そう、私たちは約束を果たそうとしているの。それを拒んでるのはあなた。10秒。ただしマスターが来たら蹴破ってでも入るからね。時間よ、アリババ。認知を変える必要があるのよ。念には念を入れた方がいいわ。双葉が招いた形にしないとな。双葉、開けて。よし、入るか。なんだこれは。医学、情報工学、生物学、心理学、専門書ばかりね。こんな部屋にずっとこもっているの？双葉はどこだ？どこに隠れて。押し入れ？あくまで引きこもるか。あの扉が開いたところで中でまた足止め食らうぞ。お宝の目の前に柵でもできてんじゃないか？意味がわからないぞ。説明しろ。おっ、喋った。あなたの認知を変える必要があったの。そうしないと盗むことができないのよ。
説明したところで到底理解できるとは思えないが。つまり私の認知が障害となっていて認知世界の核に到達できないということか。え、理解してる？なぜ知ってるの？あなたは何者？お前、アリババなんて名乗ってなんでややこしいことしたんだ？助けてほしけりゃ言えばよかっただろ。難しかったから。悪い、聞こえなかった。恥ずかしかったから。私、わかる気がする。助けてほしいって自分から伝えるのそんなに簡単じゃないんだよ。ねえ、双葉、教えて。認知世界のことどうして知ってるの？知ってたから。あ、そういえばマスター、前に認知がどうとか話してたんだよね。マスターが問い詰められてた件とひょっとして関係あんのか？もしかして亡くなったお母さんが認知科学とかの研究を？認知科学な、科学の科じゃないぞ、まか不思議の科な。そこ大事。急に食いついてきたな。だがどうやら当たりだ。認知科学？双葉、お母さんは何をしていたの？教えて、何があったの？返事がないな。今はやめといた方がいいんじゃね。昔ひでえ目にあったっぽいし。そうね、死ぬなんて言ってたし。待って、双葉ちゃん、お母さんは本当にあなたが殺したの？ちょ、バカ、お前、お母さん事故死じゃないの？どういうこと？育児ノイローゼ、本当にそうなの？アン、あなたの心見させてもらった。でも全然わからない。マスターが語ってくれたお母さんと全然違うんだもの。あんたの口から本当のことが聞きたい。お母さんは殺したの？心が歪んでて思い出せないだけかもしれない。双葉ちゃん、ごめんなさい。私、その、いろいろあってごめん。さあ盗め。どうしたんだ急に。あ、ほら、さっさとしろ。心を盗みに来たんだけど、今ここで盗むわけじゃなくて、開けてくれればそれでよかったんだけど。早とちりさせてごめんね。そんな風にしなくても大丈夫だから。そうか。戻った。どういうことだ、お前ら騙したな。聞いて、違うの。こうする必要があったの。認知世界を知ってはいるものの、改心の方法までは理解してないか。ねえ双葉、教えて。認知世界のことどこまで知ってるの？認知する別の世界があるのは知ってる。だけどそこに行く方法は知らない。お前ら行けるのか？さっき心を見たって。ええ、そうよ。どうやって行くんだ？携帯のアプリを使うの。アプリ？ねえ、情報を入力すれば認知世界に行けるわ。ああ、名前と場所と歪みの3つ。さくら双葉、さくら宗次郎宅と。双葉、あなたもしかしてこのアプリを持ってたりしないわよね？持ってない。よかった、ならいいわ。私も連れて行ってくれないか。
だな。俺たちに任せとけいいんだよ。じゃあ任せた。あ、そっちも約束忘れんなよ。あ、そうだ、忘れるとこだったぜ。こいつを読んでもらわねえとお宝が出現しねえんだった。ん？予告状？お前が用意してくれたやつだ。読んでくれ。暗くて読めない。出てくりゃいいじゃねえか。恥ずかしい。なんだそりゃ。我が輩が見届けるから先に行ってろ。双葉、必ず読んでね。分かった。さくら双葉は大罪を犯した。よって我々がその歪んだ欲望を根こそぎ奪い取る。ダメ、死ぬの。よし。にゃんこ、またお前か。も警戒してるということか。どうですか。やべ、どうですか。生意気だ。行きますよ。どうですか。でも敵ダウン。そうでした。これで逃げ道を探してる。うっせ。
慌てるんじゃない。逃げ道を探してる。レンズ慌てるんじゃない。逃げ道を探してる。今なら逃げられる。大丈夫か。桜総次郎宅候補が見つかりました。あとは確か歪みって、歪みん、まただ。お前が殺したんだ。人殺し。あなたが殺したのよ。お前のせいだ。近寄らないで。人殺し。やだ。そうだ、思い出した。あの時ここで墓場ってチャットで送ったら、入力を受け付けました。目的地までのルートを検索します。これで行けるの。やだ。人殺し。あなたが殺したのよ。お前のせいだ。近寄らないで。やだ。ナビゲーションを開始します。んだこりゃ、想像と違え。
金銀財宝の山でも想像してたのか。あそこにあるじゃん。あれだけかよ。お宝はあの中ね。よっしゃ、いただこうぜ。気をつけろ。お宝。何かいるな。このタイミング、嫌な予感しかねえ。悠々と飛び上がって手が届かねえ。仕方ない、銃とスキルで仕留めるぞ。悪い、まだ前に出る。我が決意の証を見よう。すまんな。ピルソナペルソナ、はい、どこまで飛んだ？何する気だ？あいつまさか落下攻撃する気か？来い！ありがとうね。ありがたい。見事な判断だぞ。それ、我が半身。はい！ありがとう。感謝する。
やつめ、いつ仕掛けてくる。けぇ、まだ仕掛けてこないのか。奴がいつ仕掛けてくるか全然わかんねえ。わからないだと。モナ、しっかり教えてくれ。仕方ねえだろ、我が輩にもできないことはある。これが私の心、こんな風になってたなんて。これ思い出したか。これは衣装。お母さんが死んだすぐ後、黒い服の大人に読み上げられた時。そうだ、次を見ろ。これお母さんが私の目の前で車に飛び込んだ時。そうだ、次を見ろ。いや、逃げるな。怪盗団と話して決心したんじゃなかったのか。見る、わがまま言ってる私。お母さんに迷惑かけて怒られた。そうだ、やっぱり私がお母さんを殺した。私が悪い子だったからお母さんを悩ませて嫌われた。全部私の覚えてる通り。本当にそうか。え？よく思い出せ。目をそらすな。これはいつの出来事だ。お母さんが死んじゃうちょっと前、私が旅行に行きたいってわめいた時、ダメって怒られた。他にはそれだけだったか。お母さん言ってた、今は忙しいからダメ、認知研究を早く完成させなきゃいけない。お前はどうした。だだこねた。私より研究が大事なんだって。そしたら怒られた。その後何と言われた。言われたはずだ。お母さんこう言った。もうすぐ研究は終わる。終わったら双葉の好きなところに連れて行くわ。双葉ずっと一人にさせてごめんね。でも本当に大事な研究だから分かって。命をかけて研究を完成させなければいけないの。お前は嫌われていたのか。違う。何？笑った。頭が入る。どれが本当？お前の記憶。呼んでる。んだあいつ、全然歯が立たねえぞ。え、双葉？まさか入ってきたの？うん。本人がパレスに来るだと？そんなことしたら。あれは。お前か。
が殺したんだ。黙ってないで何か言え。あなたのせい。私のせいで、私のせいでお母さんが。そうだ、お前が私を殺した。まさかあの化け物母親か。欲望と罪悪感が認知を歪ませたんだろう。死んだ母に生き返ってほしいという願いと気味悪い罵声が入り混じっている。私の邪魔をする鬼ごめん、お前さえいなければ。時間を削られることなく成果は発表できたのに。私が心血注いだ正義の発見を。正義の発見？認知科学か。死ぬのよ、お前は嫌われ者。生きてる意味なんてない。誰にも必要とされてない。誰も私のことなんて。双葉なんて産まなきゃよかった。鬱陶しかった。お母さんは双葉ちゃんのことで悩んでたみたいだね。育児ノイローゼだったんだろう。おい、このままじゃやべえぞ。双葉は自分が母親を殺したと、そして自分が死ねばいいと思い込んで、己の死を望む母親がいるパレスを生み出してしまったということ。双葉ちゃん、しっかり見て。あんな化け物がお母さんなわけないでしょ。あれはあんたが作り出した幻。だって虐待なんてしてないはず。マスターが言ってたわ。母親一人で頑張って育ててたって。誤った記憶を刷り込まれてるんじゃないのか。誤った記憶。お母さんは双葉ちゃんのせいで研究結果まで破棄したんだよ。頑張って研究していたのにね。君のせいでおかしくなっちゃったんだ。あなたのせい。人殺し。お母さん、私はシャドウか。さくら双葉、思い出せ。自殺したのはお前のせい。研究を邪魔したから。なぜ自殺だと思った。衣装。そうだ、黒い服の大人に見せられた遺書だ。何が書いてあった？私への恨み。お前は辛くてショックで目をそらした。だが黒い服の大人は永遠と読み上げた。大勢の親戚の前で。よく考えろ。あの遺書は本物か。本当に大好きだったお母さんが書いたのか。あんなひどいこと一度でも言われたか。ない。私がわがまま言った時は怒られたけど優しかった。ならばあの遺書は真っ赤な偽物だ。お前は利用されたんだ。遺書を捏造し死をなすりつけ、幼い心を傷つけ踏みにじった。イカれ、クズみたいな大人を許すな。私が自分自身とお母さんの死とちゃんと向き合わなかったせい。なんで私あんなこと言われなきゃならなかったの。双葉ちゃん。
お前を否定する者は幻影、心なき者どもが施した呪い。もとよりお前は知っていた、知っていながら怯えてきた。そう、知ってた。でも私、お前のせいで私はここを追い出し、言われた通りお前は死ぬのか。お前はどちらに従う。幻が吐く呪いの言葉か、お前自身の魂か。お前のせいだ、全部お前の。私はもう歪んだ上っ面なんかには騙されない。他人の声にも惑わされない。自分の目と心を信じて真実を見抜く。お前なんてお母さんのわけない、腐った大人が作った偽物だ。絶対、絶対に許すもんか。私の心の世界だ。自分の心の歪みの一部くらいハックできる。バリスタがこれで撃ち落とせ。そっからボコボコにするぞ。なるほどな、やってやるぜ。バリスタを撃ちましょう。私が撃つのね。俺が撃つぞ、任せてくれ。バリスタまで走れ。ヘルプだ。
ありがとう。助かった。我は何時ベルトだ。覚悟しなさい。ベルトだ。ほぼ奪い。向こうの方が戦力が上よ。無理はしないで。ベルトだ。もう一人の俺だ。これでどう？くらえ。ピルソナ！しとめる。何を言われたって私は生きる。撃てだろ。我が輩の魅力がまた増えたな。ふたば。すげえ。お前マジすげえ。なんじゃこりゃ。すげえ、ピッチピチだな。また出た。お母さん。え、双葉、本当の私のこと思い出してくれてありがとう。わがまま言ってごめんなさい、お母さん。こっちに来てはダメ。あなたの居場所はここじゃないでしょ。せっかく会えたのに。またわがまま。あの、私お母さん大好き。私もよ、双葉。ほら、行きなさい。メジエドだったな。どこ行くの？帰る。ナビの使い方分かったし。え？あ、うん。帰っちゃった。マイペースなやつだ。お前が言うな。けど彼女のスキルがあれば。お宝は？おっと、忘れるとこだったぜ。空っぽ？どうなってんだ？あんじゃねえのかよ。ここのお宝は双葉自身だ。双葉が出て行ったのにあるわけない。やばい、やばいって。何がどうしたんだ？本人がパレスに乗り込んできた挙句ペルソナを覚醒したんだ。いつ崩壊してもおかしくないぞこれ。パレスが消えるなら目的は達成よ。早く逃げましょう。それが良さそうだな。
てくれ。まだ車車分かってる。生きてるか。死ぬかと思った。っていつまでくっついてんの。あ、ごめん。またも。なんだ今の音。お前ら何してんだ。あ、いや、そういや、双葉は。双葉がどうかしたのか。あ、いや、そうだ、せっかく来たんだからお茶でもいただいていく。そうだね。別にいいわ。喉は渇いてないぞ。うん、あ、そうだ、思い出した。ちょっと私用事あったから先に入ってて。うん、分かった。私たちは双葉のところに。聞こえる？返事して。返事してよ。もしかして私たちのせい？私たちがお母さんの怪物を倒したから。いや、あれは双葉が作り出した認知存在に過ぎない。倒したところで記憶をなくしたり体に負担がかかるなんてことは。どうしよう。そういえばお前、知り合いに医者がいたろ。本当？連絡取れる？往診なんて高くつくわよ。おいくらくらい？冗談よ。あの、容体は？脈も呼吸も体温も血圧も全て正常。瞳孔の対向反射も異常なし。原因はわからないけど、軽い昏迷状態になっているようね。ただこの子、年の割に筋力がないね。体力もあまりないんじゃない？そうか、覚醒の反動が大きくて。イレギュラーが重なりすぎたのかも。さすがに黙ってられないよね。マスターに知らせよ。正体バレねえか。でもやっぱり双葉の症状マスターに言うべきよね。それがいいと思う。やっぱり話すべき。こうなった以上仕方ないか。分かってるだろうが、事情は隠せよ。おい双葉、おい。うん、あ、参ったな。あの双葉のことなんですが。どうした、死にそうな顔して。双葉ちゃんの容体なんですが。ああ、これか。たまにこうなるんだ。え？体力は使い果たしたんだろうな。電池切れみたいなもんだ。あんまり動かないからだろうが、よくないよな。なんだそりゃ。一度こうなったら数日はこのままだ。双葉は当分自宅で寝かせておくわ。店閉めてくるからちょっと見とけ。なんだろうこの感じ。ああ、なんかすげえモヤモヤする。無事だったのはいいんだけど、メジエドどうする？起きた。
メジエド。うん、疲れた。ちょっと寝る。寝た。ふたばちゃん、ちょっとってどんだけ寝るつもり。叩き起こすわけにもいかないし。どうしたものか。今さら別のハッカーなんて探せないわ。復活を待つしかない。だがまあ、その執念はマニア独特かもな。たく、変わったガキだぜ。いや、待てよ。なるほど、ガキってのもありか。おい、お前の望み、いいぜ、叶えてやってもいい。だが、金はあるんだもんな。一丁数十万で取引してる代物だぞ。俺の気分次第で100にも1000にもなるぜ。ハッタリか？ますます使えるぜ。ま、俺も鬼じゃねえ。場合によっちゃ譲歩してやる。そうだな、例えばお前、俺の仕事手伝い、運び屋、証拠隠滅、その報酬として特別メニューを案内してやる。ガキでも払えそうな良心価格でな。どうだ、悪い取引じゃねえだろう。ケツが青いな。こんなもん悪のうちに入らねえ。毒には毒を。俺には使える駒がいるんだよ。このことは誰にも話すな。お前は指示に従えばいい。さっさと決めろ。俺の取引に乗るか。まあいいだろう。じゃあやるか。特別メニュー、ありがたく思え。
君、モデルガンも所持していたそうね。趣味の域を超えた本物さながらのモデルガン。本物と信じ込んでしまう者もいたでしょうね。入手ルート、話してくれるわね。さあ。我は何時、何時は我、何時ここに新たなるちぎりを得たり、ちぎりはすなわち囚われを破らんとする反逆の翼なり。我軽視者のペルソナの生誕に祝福の風を得たり、自由へと至るさらなる力とならん。よし、ああそうだ、仕事がねえときは雑用させてやる。掃除、店番、使いっ走り、やることは腐るほどあるからな。まあマニアとしちゃ嬉しいだろ。そろそろいい時間だな。今日はもう帰れ。